Thank you.
ベタなんですけど散歩とか。あ、そう。散歩っていうのも、うん、ただ歩くっていうんじゃなくて、うん、僕銭湯とラーメンが大好きなんですよ。へえ、うん、で、美味しそうなラーメン屋とか、うん、あと誰かが例えば SNS に上げてた銭湯サウナがあったら、うん、その場所調べて、うん、全く知らない町でもわざわざ遠出して、まあ、行って、はい、でその町を散歩して、でその町のラーメン屋さんでラーメン食べて、うん、でその町の、銭湯に入って帰ってくるっていうのが趣味でやってまして、うんうん、普段の生活にとても興味があるんですけど、はい、何時に起きるの？僕はもう一人身なんで、うん、自由です。もう起きた時間に。うん、いやなんかほらミック・ジャガーがさ、はい、朝起きるの夜の9時だとか言って。ちょっとその僕はほら太田君にキースムーン感じてるからね。そのキースムーンとしては何時にどういう生活をしてるのかな。あ、もう超こん何にも考えてないです。前もうもう酒飲んで遊んでって感じですね。割とかっこいい破滅型の感じがするんで。しょっちゅう怒られますけどね、もう何かなって。あ、そうなの。で、あれそういう破滅型のロックンローラーが、はい、大切にしているものとかってあるんですか？大切にしているものか。自分の時間。もう自己中ですね。ワンパクモード。ワンパクモード。今日の波乗りです。波乗り。あ、じゃあ僕だ。あ、じゃあ、はい、じゃあ僕です。
ファイト知らず空かけるデッドヒート、並走する車チラリと見ればその高さダイナマイト、流れ星の光揺れると40光年の速度、赤い糸をこのミッドナイト、たどれば君のベッドサイド、イエー来いし、なんかネジがなくなったらしいんで、ここで、あの柏倉君さん、はい、はいはい、あのみんな紹介の V を作ってたんですけど、そうなんですよ ね、あの、はい、小市君だけちょっと間に合わなくてつけれなかったんで、はいはいはい、じゃあここだけで厳かにあの紹介しますね、はい、あ、じゃあ、あの小市君、小市君、すいません、恐縮です、キーボードの小市と申します、はい、よろしくお願いします。じゃあなんかあの、はい、ということで、あのほらあのウニガメ君と昔から仲がいいという、そうですね、もうもうそうですね、喋り尽くしましたね、喋り尽くしましたね10代からもう10代から話してないことって言ったら、あとはもう銀行の暗証番号ぐらいそれ以外は大体話しました、大体知ってるところだな、大体話しましたから、ね、もう本当に、まあ、ウニちゃんさっきなんかあのこのコロナ禍で始めたことみたいなだって、まあ銭湯とかね、いやいいなと思ってて、で僕もいろいろコロナで本当にやることなくなって地域、今ちょっとだいぶ持ち直しましたけど、僕はあの家が関西の西宮っていう海のそばなので、ちょっとこれを機会にサップを始めようと思って、あーはいはいはい、そうなんです、音楽ちゃうんかいっていうのはすごいあったんですけど、ちょっとまあ全然関係ない趣味を一回持とうと思って、いいと思う、サップをやり始めて、あれちょっとサッ
SUP って俺よく分かってないねんけど、ね、はい、なんか説明してもらっていいですか。あの SUP って SUP なんですけど、はい、スタンドアップパドルボード、はあはあはあ、まああのサーフィンを、うん、と立ってそのパドルで、はあ、漕いで、え、あの海を、海とか、うん、まあその琵琶湖じゃないけど湖とかそういう波のないとことかもやりやすいんですけども、まあまさかのサップを始めるというあの僕はコロナ禍の趣味を一つ見つけましてですね。あ、じゃあもう夏場結構ずっとやってる感じ。ずっとやってますね。僕もともと色黒なんですけど、もうさらに黒くなって、もうあの知らん人が見たらもう全然ミュージシャンには見えへんっていう、そのコロナ禍に入って僕は色が黒くなりました。誰が興味あるねと俺の色の黒さに。いや、あの生放送を使ってあの小市さんとこんなにゆっくり喋るっていうのはなかなか贅沢な機会なんで、りょうめいさん、時間いっぱい温まってきたんじゃないですか。これ時間いっぱい使わせてもらいましょう。はい、温まってきました、ね、ありがとうございます。行きましょうか。
釣り、バス釣りしてるんですよ。そうなんですよ。あれは、なんだよ。なんでって。なんか20代の頃にずっとやってたんですけど、まあそのちょうど22、23歳の時にメジャーデビューして、なんか気づいたらやめてたんですよね、うん、釣りをずっと。で、道具はずっと持ち歩いてたんですけど、コロナのことがあって、なんかちょっと自分のこと見直したので、なんか音楽以外に、やった方がいいなみたいなちょっと感じになった時に、あ、それで俺には釣りっていうものがあったなというふうに思い出して、で、またちょっと始めようかなっていうのが最近の話なんです。バスってあんまりしょっちゅう釣れなかったんですよ。そうですね、結構頭のいい魚なんで、難しいですね。僕またそのやり始めてから一番最初に濁いなんですけど、濁いが釣れちゃったんですよ。濁いって何？鯉の飴、その中国の鯉なんですけど、錦鯉じゃなくて口がちょっと細い、うん、で、それで木がついちゃって、うん、もう釣りってこんな楽しかったなと思って始めるんですけど、また今もさ、そこから一切釣れてないんですよ。濁いもだから、なんか釣れなくてもいいんでしょ。そうなんです、釣れないのも釣りなんで、バスの人とかはそのルアー投げて、なんかそういうとこ攻めるっていうのが楽しいっていう、うん、we'll be right back.
でした。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様でした。いやでも今日はちょっとあれだな、スモールプリントで1個俺がそのブレイクのところがさ、気合い入りすぎて、はい、ポクポクって入っちゃった。ただ次の回みんなでせーので入った時の解放がやばい。テンション違うな。話違う。話違う。人が違う。人が違う。変わっちゃいすぎじゃない。そろそろね、あれなんで、我々フォースインスタンス、アルバムをまだ配信ですけれどもスタートしました。そして、それがですね。今度ツアーに行くんですが、鈴木茂とツアーに行くんですが、そのニューアルバムをバンをブツを持って行けます。で、あとはそのブツの CD 自体の発売はもうちょっとあと年末か来年ぐらいになると思います、はい、とりあえず今配信でやってるんで、ぜひ皆さんよろしくお願いします。すぐ聞けるんで聞いてください。ということでフォーインスタンスでした。ありがとうございました。ご視聴ありがとうございました。